トラベラーチャンネル。こんにちは、JSKのトピタです。今回はビジットジャパンウェブの登録についてお話ししていきたいと思います。一応ビジットジャパンウェブのこの動画はですね、前編と後編に分けておりまして、前編は今回ご紹介するアカウントの登録、そして旅程の作成というところまでやっていきたいと思います。後編はその一つの旅程に対して検疫だとか税関申告の登録の方法をやっていきたいと思います。そもそもですね、ビジットジャパンウェブどういったものかと言いますと、簡単に言えば今まで日本の入国に必要であったMySOS の代わりといったものですね。で、このビジットジャパンウェブというのは、検疫、入国審査、税関申告、この3つの機能を兼ね備えているのがビジットジャパンウェブになります。で、まあ、MySOS は今で挙げる検疫の部分、ここの部分を備えていたんですけれども、それを含めた機能を持っているというものですね。で、実際、日本人の方は入国審査の部分は登録が不要になってますので、やらないといけないのはその検疫の登録と税関申告だけという形になってますので、実際2つだけで OK です。で、まあ MySOS と大きな違いといえばですね、アプリではありません。ウェブ登録でやっていくものになります。 MySOS はアプリだったので、スマホとかタブレットでアプリをダウンロードして、そこからまあ登録が必要だったんですけれども、ビジットジャパンウェブはですね、これからまあ登録の方法をお話しするんですけれども、ネットにつながる環境があればできるものですので、アプリじゃないっていうことが大きな違いという形ですね。ということで、早速ではありますけれども、こちらの端末使ってやっていきます。はい、じゃあまずはですね、この検索のフォーマットからですね、ビジットジャパンウェブを検索していきましょう。ビジットって入れるともう2個目に出てきますね。で、ビジットジャパンウェブサービスということで、デジタル庁が発行しているサービスになるわけですね。これをタップしていきます。まあ、ここはですね、ビジットジャパンウェブに関するいろいろ説明などが書いてあるわけなんですけれども、ここはちょっと飛ばしていきます。バーッと書いてありますね。一応英語でも使えるような形になってます。そしてこの中のですね、この QR コードの上、ここの部分をタップ。そうすると、ここからビジットジャパンウェブのアカウントの登録ができるようになっております。アカウント持ってる方はログインでメールアドレス、パスワードを入れればログインできますし、今回は初めての登録という形でやっていきますので、この下のところにある新規アカウント作成というところを押していきます。で、ご利用にあたってということで、下記のリンク先の規約に同意の上、次へ進んでくださいということで、ここに2つチェックを入れて、次へで。ここでですね、メールアドレスとパスワード、そしてパスワードの確認が必要になってますので、入れていきましょう。そして、パスワードですね。10文字以上で、大文字と小文字を混ぜて、さらに数字と記号の組み合わせが必要ですので、かなり条件が厳しめのパスワードになってますね。じゃあ、入れていきます。下は確認用ですね。で、その下にですね、このロボットかどうかを判別するもので、私は人間ですっていうふうに書いてありますけど、これチェック入れるとですね、画像が出てきまして、これを正しいものをタップしていくような形になってます。そしたら、チェック通りましたので、アカウント作成をタップします。そうするとですね、最近多いですけれども、登録したアドレスにですね、確認コードっていうのが送られますので、その確認コードをですね、入力をしていくんですけれども、それをじゃあここに入れていきます。確認コードは6桁ですね。
はい、メールアドレスの確認が完了しましたということで、ログイン画面行きましょう。これで、まあ、ログイン画面、さっきの画面に戻ってきましたので、先ほど登録したメールアドレスとパスワードでログインしていきましょう。で、まあ、ログインしたままにしたい場合は、このチェックを、ログインしたままにするの左側にチェックを入れてですね、ログインをすればいいですし、まあ、そのままで、今回はそのままじゃあ、ログインして、毎回、パスワードとメールアドレスを入れていくスタイルにしましょう。はい、これでもうアカウントの登録は完了ですね。簡単ですね。で、ここでですね、まあ、利用者の登録、そして下に、入国帰国の予定を登録ということで、まあ、MySS は一つの旅行に対して毎回登録が必要だったんですけれども、この Visit Japan Web の利点として、まあ、本人情報を登録して、まあ、その本人に対する旅行をここで複数作ることができるんですね。なので、まあ、複数作って、その都度その旅行に合わせて検疫とか税関申告を行うことができるというものになっております。まずはじゃあ本人情報を登録していきましょう。日本政府発行のパスポートを持っていますかということで、はいですね。でまあ、姓、名、生年月日。まあ、この辺はちょっとどんどん入れていきたいと思います。生年月日ですね。この右のカレンダーのマークを押すと、パッと開きますので、ここで、まあ、ちょっとダミーでいきますね。11月1日にしておきますか。で、国籍は、まあ、日本で変えられるんですね、一応。性別も男性と。で、旅券番号、ここもですね、入れていきます。頭2つ、大文字のアルファベットで、また数字7桁ですね。ダミーで入れていきますけれど、皆さんは正しい旅券番号を入れていってください。はい、で、次へ。で、ここですね、日本での連絡先ということで、まあ、任意になってますから、空欄のままでも進むことができますんで、今回はちょっと端折りましょう。一旦全部飛ばしちゃいます。で最後は入力内容の確認なので、まあ、先ほど回答した内容になってるかどうかをここで見ていただいて、で、登録と。で、登録完了しました。ホームに戻る。そうするとですね、先ほど光っていなかった下の入国帰国の予定を登録というところが押せるようになりました。さらに、同伴家族の情報も入れれるようになりました。なので、まあ、お子さんとかいらっしゃる場合は、同伴家族として登録をしておくと、一つのアカウントでまとめて申請することが可能です。まあ、じゃあ、この入国帰国の予定を登録というところをやっていきます。まあ、新規登録ということでポチッと押すとですね、まあ、旅行名、まあ、何でもいいんですけれども、わかりやすく区別できるようにしておくところですね。まあ、例えばですけれども、11月の15日に旅行があるとしましょう。なので11月15とかでいいですし、まあ、ハネムーンだったらハネムーンとか、友達と旅行に行くだったら友達とかでもいいですし、まあ、分かりやすく区別するためのところですね。で、日本への到着予定日ということで、まあ、ここも11月の15日に設定しましたから、18に帰ってくるような形にしましょう。搭乗記名ということで、ここの搭乗記名に関しては、まあ、また、こう、いろいろと選択ができるんですけれども、そうですね。まあ、JAL にしときますか。で、便名ですね。まあ、便名はちょっとダミーで入れておきます。まあ、わかんない場合はですね、e チケットとかをこう見ていただくと書いてありますから、まあ、それを参考にして書いていただければと思います。で、次へ。で、日本での連絡先ということで、まあ、郵便番号、都道府県、市区町村名、あと番地とかですね、まあ、そういったものですので、まあ、ちょっと会社の住所とも入れておきましょう。ハイフンは不要です。で、郵便番号を入れたら、郵便番号から自動入力っていうところをタップするとですね、自動的に入ってくれますね。楽ですね。名古屋市中区まで入りましたので、まあ、あとは、坂へ、で、日本国内で連絡可能な電話番号ということで、まあ、携帯の番号で書きましょう。ここもちょっとダミーでいきます。
で、入力内容を確認と。これで入れたものを確認して予定の登録を押します。そうすると入国帰国の予定を登録しましたとなりましたので、まあホームに戻ると先ほどの画面に行きますし、入国帰国の手続きを押すとですね、検疫と税関申告ができる画面に移動します。なんで、まず一旦ホームに戻りましょう。どういう風になったかというと、この下のところにですね、11月15日の先ほど作った、まあ、旅行の予定ができるわけですね。さらに別の予定がある場合はですね、この新規登録を押して、新たに名前を付けるとですね、この11月15の下のところにですね、新たに予定がまたできますので、それぞれこの旅行に対して検疫と税関申告ができるといった形になっております。どういうものになっているかというと、まずこの11月15日のところをじゃあ試しに押してみましょう。そうすると、この、まあ、名前があって、で、検疫の準備っていうところで、検疫手続きファストトラックって書いてあるところと、この下のところにですね、税関申告の準備、携帯品、別荘品、申告っていうものがありまして、まあ、下は加入海外旅行保険ということで、まあ、推奨なんでこれ埋めなくてもいいんですけれども、やらないといけないのはこの検疫手続きと、携帯品のこの税関申告の部分ですね。それぞれやると QR コードができますので、まあ、その QR コードを使って入国手続きをするといった形になっております。で、真ん中のこの入国審査の準備っていうのは、日本人と再入国の外国人は、外国人入国記録は不要ですということで、グレーになってますので押すことができないんですね。まあ、これをだから埋めなくても大丈夫というふうになっております。で、ちなみにこの検疫の準備っていうところが、まあ、今まで MySOS で登録をしていた内容になってますし、まあ、後編の方でここは触れるんですけれども、これをタップするとですね、MySOS の画面、まんまの画面が結構出てきますので、まあ、見覚えある方はあるんじゃないかなと思います。まあ、戻ると、またこのホームの方に戻りますね。ということで、まあ、今回はですね、前編ということで、この本人情報、アカウントの登録と本人情報の作成、そしてこの旅程の作成というところまでをお話ししました。次回後編でですね、このさらに中に入った検疫の準備と税関申告の準備っていうところをやっていきたいと思います。はい。ということで、ビジットジャパンウェブの最初のところですね、アカウント登録、そして旅程の作成までやりましたので、ぜひまた後編の方もご視聴よろしくお願いします。この動画が役に立ったよという方は、ぜひチャンネル登録、高評価よろしくお願いします。ではまた次の動画でお会いしましょう。バイバイ。最後までご視聴いただきありがとうございました。今回の動画をご視聴いただいた方は、こちらの動画もおすすめですので、ぜひご覧ください。まだチャンネル登録されてない方は、こちらからチャンネル登録ができますので、よろしくお願いします。ではまた次の動画でお会いしましょう。バイバーイ。